特集です。厚生労働省では毎年3月1日から8日までを女性の健康週間と定めて、女性の健康づくりを国民運動として展開推進しています。そこでミエライブでは今日から全5回シリーズで女性の健康をテーマに、女性がいかに若く美しく健康でいられるかを様々な専門家の方にお話を伺っていきます。今回は津市被災にあります三重レディースクリニックの上本由紀先生にお話を伺います。先生よろしくお願いします。よろしくお願いします。さて先生はレディースクリニックということで、多くの女性の様々な悩みを聞かれていると思うんですが、今回第1回目ということでどんなテーマになるんでしょうか。今回はですね、若い方に多い、生理、月経ですね、月経の異常についてお話をさせていただこうかなと思っています。女性ならではの悩みということになります。具体的にはどんなものがあるんでしょうか。いわゆる皆さん生理不順っていうふうに言われてますが、生理が月に何回も来てしまうような頻回月経だとかですね、逆に生理が予定通り来なくて遅れてしまう揮発月経、あとはもうずっと生理が来ないというような無月経といった状態のことだった、状態だとかですね、あとは、それ以外に生理関連の症状ですね、生理痛、私たちは月経困難症と言ってるんですけど、そういった症状だとか、あと生理前に不調をきたす PMS 月経前症候群だとか、あと生理の量が多い肩月経だとかですね、そういったことについてお話できたらなと思います。今お話を聞いた中でも様々な症状や状態があるんだなっていうふうに思いましたけれども、若い方にそういったものが多くなっているんですか。そうですね、最近中学生ぐらいのお子さんもよく受診をしていただきますね。はい、実際に今そういった不調というのがあった場合、どんなふうに治療をしていくんでしょうか。まず生理不順に関してなんですが、最近ダイエットとかで体重がぐっと減ってしまう方が見えまして、そういう時にはやっぱり月経不順が起こりやすいんですね。そういった場合ですと、まずは食事を、しっかりとっていただいて体重を戻すというような形を取らさせてもらうんですが、それ以外で、ストレスとかでも生理不順になったりとかですね、そういったことがある場合は、ストレスを取るっていうのもあれなんですが、そういうのでお話聞いたりだとか、あとは、そういったことではなかなか生理不順治らないという場合にはホルモン療法といってですね、ホルモンを使わせていただいて、生理をしっかり来るようにするというような形を取らさせてもらっています。生理というと女性の皆さん、自分の生理が今これが正常なのか異常なのかってなかなかちょっとよくわからないっていう方もいらっしゃいますよね。正常な生理の周期っていうのがありまして、生理来た日を1日目とカウントしますと、生理が始まった日から次の生理が始まる間の日にちの数とが正常なのが25から38日なんですね。はい、なのでそれをずれる場合は、生理不順っていうふうに思っていただいたらいいかなと思います。月経の異常も多いかもしれませんが、生理痛の悩みも多いんじゃないですか。そうですね、最近生理痛で苦しんで見える方多いかなと思います。生理始まった頃の、10代20代の頃ですねは、程度の差はあれ皆さん生理痛ちょっと痛いかなとか、もう痛み止め使わないといけないほど痛いかなっていうような方、さまざまな生理痛を感じて見える方は見えるかなと思うんですが、最近はやっぱりその痛み止めが効かないぐらい生理痛がひどいとかですね、そういった方もたくさん受診して見えます。日本人の女性は結構皆さん我慢をされるんですね。で、生理痛の痛み止めっていうのは我慢してから飲むと効果が半減してしまうんです。なのでもう生理の何日目かにはひどくなるっていうのが分かって見える方は、もうそうなったらですね、ちょっと痛いなと思った時点で早め早めに痛み止めを飲んでもらうのが一番かなと思います。なんとなくこうお薬の影響っていうのも考えてしまうんですが、そういったものはあまり気にしなくていいんですか。そうですね、鎮痛剤痛み止めに関しては特に問題ないかなと思います。生理痛といいますと皆さん軽いものから重度のものまでいろいろ経験されたりしているかなと思うんですけれども、原因としまして子宮筋腫や子宮内膜症といったものが潜んでいることがあります。で、子宮筋腫や子宮内膜症が原因で生理痛が来ている場合は痛み止めを飲んでもなかなか効かなかったりとかですね、あと
生理の間ずっと痛みが続くっていうことが多いんです。そういう疾患がない場合ですと、だいたい生理の1日目だけ痛いとか2日目だけ痛いとか、そういった形の生理痛のことが多いかなとは思うんですけど、そういった原因疾患がありますと、生理の間ずっと痛みが続くとか、ひどくなってきますと生理以外の時にも痛みがあるというような形になってきます。ではその子宮内膜症や子宮筋腫、どれくらいの割合で発症するんでしょうか？子宮筋腫に関しましては、生理のある20代から40代の方で 20% から多いと 50% ぐらいあるというふうに言われています。で、内膜症ですと大体 10% ぐらいというふうに言われています。もしこういった病気をそのままにしておくと、これからどんな危険性があるんですか？そうですね、内膜症は特に不妊の原因になります。子宮の中に内膜があって、それが生理で剥がれてくるんですけれども、その同じ内膜と同じ組織がですね、卵巣だとか卵管だとかお腹の中に散りばめられて、そこで生理のたびに出血して痛みを出すんですけれども、そういうところで出血をしますと周りの臓器とくっついて癒着をしてしまってですね、で卵管の通りが悪くなったりとかして、不妊の原因になったりします。三重レディースクリニックではアスリート外来を設け、スポーツをする女性ならではの悩みにも対応しています。アスリートをされている女性の方も、先ほどお話しさせてもらった生理痛とかですね、で悩んで見える方はたくさん見えますので、保険適用のピルを使わせてもらって生理痛を和らげたりという形を取らさせてもらうんですが、それ以外にもですね、生理前の不調だとか生理のそのホルモンの周期によって体調を崩してしまって、大事な試合の時に自分のしっかりとしたパフォーマンスが発揮できないっていうふうに悩まれている方も見えますので、ピルですね、ピルで生理を調整させてもらったりとか、その保険適用のピルで生理前のその不調のですね、 PMS が改善したりとかですね、あと生理の量が多い方月経ですね、そちらもピルを飲んでいただくと量が減って改善しますので、そういった形で調整をさせてもらってます。大事な大会や試合の時に生理が重なってしまったり生理痛が重なってしまったりっていうと、なかなかやっぱりスポーツ選手として良いパフォーマンスはできないですよね。そうですね。そういったところを相談しながら治療していくっていうことなんですね。そうですね。あと生理が来てるとそういう症状があるんですが、アスリートでたくさん厳しい運動ですね、激しい運動をしてですね、しっかりと運動に見合ったカロリー、エネルギーが取れていないと女性ホルモンが減少してですね、無月経になってしまう方も見えるんです。で、無月経が続きますと骨に影響しまして、骨粗鬆症とか、あとは疲労骨折ですね、そういったのを起こしてしまうことがあります。なので、無月経で受診されるって言われる方も見えます。先生、この他にも若い頃から気をつけていた方がいいものって何かありますか？そうですね、子宮頸がんですね、子宮頸がんは最近20代から30代、特に30代の方にすごく増えてきているんです。で、30代の方っていうのは、お子さんを産む年代だと思うんですけれども、子宮頸がんが進んでしまいますと子宮を取らざるを得なくなってしまいますので、そうするとお子さんが産めないという状況になってしまいます。で、今その子宮頸がんの原因がですね、ヒトパピローマウイルスといいまして HPV っていうウイルスがいるんですけども、そのウイルスが原因であるっていうことがもう分かってきているんですね。その HPV に感染しないようにするという、HPV ワクチン、子宮頸がんワクチンですね、そちらが今できてきてますので、そのワクチンを打っていただけるといいかなと思います。ヒトパピローマウイルスって200種類以上あるんですが、その中で2種類、日本人に多い子宮頸がんの原因であろうと言われる2種類の HPV が含んだワクチンっていうのが政府の負担のですね、費用を負担していただけるワクチンの中に入っているんですけど、最近ちょっと前ですね、その2種類にプラスして、あと5種類ですね、子宮頸がんを原因となっている予防できるっていうワクチンが出てきているんです。で、そちらを打っていただくと、88% 子宮頸がんになるのを予防できるっていうのが海外で言われておりますので、でその7種類、プラス2種類性感染症のやつが入って、トータルで9種類なんですけど、そのワクチンを打って
いただけるのが、もうちょっとしたらそれが公費負担になるっていうのも言われてますので、ぜひそのワクチンを打っていただけたらと思います。でただそのワクチンだけでは、まあ、100% 予防できるわけではありませんので、子宮がん検診ですね、そちらの方も定期的に受けていっていただけたらと思います。この子宮頸がんのワクチンというのは若い頃に打つものですので、やはりこう親世代の人たちが子どもとこの子宮頸がんについて話す機会がたくさんあるといいですよね。そうですね。今日は津市久居にあります三重レディースクリニックの上本由紀先生にお話を伺いました。先生ありがとうございました。ありがとうございました。生理の悩みですとか病気のこととか、普段なかなか聞きづらいこともじっくりと聞く機会になりました。さてここで女性の健康をテーマにした県民公開講座のお知らせです。3月18日土曜日午前11時20分から津駅前のホテルグリーンパーク津で県民公開講座三重ウィメンズヘルスケアネットワークが開かれます。セミナーでは今回 VTR に出演いただきました三重レディースクリニックの上本由紀先生に生理痛や更年期障害といった女性特有の疾患について教えていただくほか、琉球大学病院出産母子センター教授のメカル恵子先生による特別講演も予定しています。なおこの講座は YouTube でのオンライン配信も予定されています。参加方法など詳しくはご覧の三重テレビ放送本社営業部までお問い合わせください。女性の健康シリーズ、次回は2月13日月曜日の放送に更年期をテーマにお届けします。特集女性の健康を考えるを紹介しました。この後は市長対抗駅伝のチームに激励品が贈られた話題です。僕たちの未来